今何していますか？チキンカレー作っている。チキンカレー作っていますか？はい、その後何入れますか？カレーのキューブを入れます。はい。何個入れるの？2個入れる。はい、2個入れますか？その後は混ぜます。火はロー小さい。ちっちゃい？うん。はい。ミックスしてね。はい。頑張れ。カレーキューブがなくなった。どこだったかな。中じゃない？あった。じゃあミックスして。チキンカレー赤くなくなったよ。茶色になってる。ミックスして。ミックスして。キューブないかな。キューブないかな。キューブですね。茶色になりましたね。これがいつものチキンカレーです。練習していますか？お料理。手伝いますか？いつも。本当？Really？毎日手伝ってね。話して。はいはい。マミは何歳Nahawak pa. Nakahawak pa eh. Nakapamewang. Job Pinay. Hey baby. Hi. マミは何歳ですか？ Secret. 今度のまた動画が続いています。で、新しい野菜を入れました。それ何野菜ですか？ほうれん草です。ほうれん草ですか？はい。入れると美味しいですか？はい。よりもほうれん草大好き？はい。カレー大好き？大好きです。はい。ほうれん草大きいですね。ねえ。強くする。はい。大きくしてね。火を強くしました。どんどん茶色のカレーになっていますね。もう茶色ですね。すっごいですね、カレーキューブは。あ、ほうれん草の葉っぱだ。葉っぱがついてるほうれん草です。葉っぱか。はい。その後葉っぱのほうれん草入れて。入れるの全部？これ全部？手で入れた。入れてね。たくさんですよ。いいよ。たくさんあります。全部ほうれん草になりましたね。こ
料理楽しいですね。すごいですね。Enjoy ka, baby? Enjoy? あら、もみ混ぜられない。少しずつミックス溶けでるんだよね。そこからむしる。ギュッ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 。これにして外から何回いっぱいですね。皆さんこんにちは。今はさっき作ったチキンカレーを食べます。はいどうぞ。どうですか？どうですか？夜作ったチキンカレー。美味しいです。美味しいですか？うわ、えらい野菜も食べるの？